それやるんやろ多分。あれ年ぶりらしいよ。どこ来た？上側の心配。そこって来たの？来た。ここって来たよ。送っちゃった。送っちゃった。まだまだ。振られた方。来たよ。シャンクスの娘にはやさ、なんか歌。音なかったらいい。全部振る。もう無理や。でっかいやつ来てよ。なんでこんかな。いらな。ちょっと考えないと。花火で押して。オムライスみたいな。勢いに任せた方がいいよ。そういうの。ちょっと待って。引っ張り。あそこに
長いまで